メンテナンス中に寝ちゃう方いますよね。メンテナンス中に寝ちゃっていびきなっちゃう人ね。これ睡眠時無呼吸かもしれないんですよね。メンテナンス中にってなっちゃう人にマウスピースありますよって話してもいいんですよね。最近寝れてないんだよねっつって、いやこれ歯科医院であるんですよ、下のを前出して無呼吸用のマウスピースあるみたいな提案をぜひしてみてください。そういう提案の種ニコにはいっぱいあるから、メンテナンス中いびきかいちゃう方に提案してみてもいいんだぞ。